出品するなら何出品する？出品するなら、まあ選手辞めたばっかりなんで、もう使わなくなったんで、自分の右足を出品このボロボロの？ボロボロではない、まだいけると、ボロボロ中田よりはいけると思うけど、うん、まあサイズはどうかな。サイズが入んないよね。まあ、このサイズはなかなか入んないんで、もし欲しい人がいるなら出品してみたいかな。なるほど。逆に買うなら、買うならどこでも、これ右足欲しい人いる人結構いるよ、欲しいって人。でも皆さん目が悪くて、サイズがね、だよね、うん、入んないで、安ぐらいかな、買えんの。いくら出すのかな、みんなほら欲しいって来てるけども、320円、うん、ぐらいじゃない。あ、で買うなら、買うならどこでもドアかな。ああ、それは欲しいね。まあ小学校、どこ行くの？いや、どこ行くのじゃなくてどこでもドアか、違うわ、タイムマシーンだ、間違いない。タイムマシーンね、タイムマシーン、タイムマシーンで、うん、小学校ぐらいに戻ってもう一回サッカー選手をやり直してみたいなと、今の頭で。え、これだけね、長い間やってタイトルも取ったのに、もう一回やり直してみたいかな。もう一度やり直して、どこでもドアじゃないですかそれは、うん、タイムマシンだね。タイムマシンだ、はい、あったら即買います。メルカリタイムマシンが持ってる人いたら、うん、多分これでもみんな欲しいと思うからね。まあ現役引退して率直な気持ちは、まあ、まだ2週間、まあ、そんなに週間経ってなくて、まあ、なんだかんだいろいろあって忙しく過ごしてて、うん、まあ、みんなオフだから自分もゆっくりオフ過ごしたり、あと実家帰ったり、うん、東北地方でまあ子供たちと触れ合ったりってのやってたんで、うん、まあ、いつもと変わらないオフだったから、そんなに寂しさとかもなく、だけど、うん、まあ、クラブハウス来てみて、みんな選手が練習してるのとか見て、うん、ああって思うところはちょっとあるかな。そうだよね。だから実際さ、うん、まあ、今日もさ、うん、上から練習見てたわけじゃん、うん、どう、ね、何やってんのかなって見たりしながら、うん、俺ちょっとやってみたいかなとか。そうだよね。だから俺も最初やめた時はなんかちょっとそんな感じ、うん、あれ体ちょっと動かしてるなみたいな、ね、すっきりしたんだけど、まだ、うん、オフを終えていざ見ると、うん、ああ一緒にやりたいなって。そうだよね、うん、なんかちょっとこう羨ましいじゃないけど、もうなんだろうね。まあそういう気持ちあるから、まあ復帰しようかなと思います。ああ、まだまだ1月だから大丈夫じゃない？そうね、うん、まだいけるかもしれないけどもね。テスト制でもいいから、ちょっと。あ、そっからまず始めてみる、うん、そうね。で多分みんな厳しいから、多分ま, まあ、あの引退会見で思い出の残るシーンっていうか、っていうのは PK 外したシーンって、まあそれもそうだし、言ってたけども、なんか本当悔しいのばっかり。近くで言えば去年 ACL 取れたけど、うん、あと一歩でルヴァン、天皇は J リーグ勝てなかったり、うん、まあ、その前の年で言えば J リーグあと勝ち点1で優勝、うん、1勝ち1あってるなのに何試合も勝てなくてとか、うん、なんかそっちばっかり思い出して、いや、もっと取れたタイトルあったなって。なるほど、これだけ取ってもやっぱそういうタイトル、悔しい思いが、もっといけたなって。まあ、まあ、うん、ね、CL も退場して負けたり、 PK 外してナビスコ落としたり、 そうね、うん、そっちばっかりだね、思い出す、思い振り返ると。まあ、ただそういう中でもなんか、まあ、やっぱいい思い出というかね、っていうのもあるはずで、まあ、まあ、三つの中でその思い出に残る、まあ、ゴールなんかある、まあ、これは良かったなっていう。例えば自分の中で好きなのは、うん、ハーフラインから決めたいくつかのゴール、人がやらないようなこと。なるほどね、あのセレッソ戦のやつとか。綺麗なゴールもいいけど、やっぱああいう発想って大事だと思って。なるほど、まあ、ジーコだセレーソだとかよく時に喜んでくれたんだけど、うん、まあ、今サッカーパスサッカーとかドリブルとか、うん、なんか球際とか言うけど、やっぱああいうアイディアって大事かなと。うん、で、あのナビスコの決勝の井原さんに当てて入れたゴールとかも、あれもう当てたんだよ当てたんだよ、当たったんだよ、当てたあ1年目とかの思い出ってある？あんま寮にみんなで入って、うん、うん、まあよく一緒にいたなって、うん、だからさ一緒に飯食い行ったり、うん、
だから誰も免許持ってなかったじゃん、うん、だからなんかみんなでこうまとまってさ、うん、先輩乗せてもらうのに6人多いなみたいな顔見られて、じゃあ33にしようかとか、そんな記憶があるよね。とかだよね。か今のイオンに歩いて行ってとかだよね、うん、とかでまあまあだからみんなでこう、まあ、飯食ったりはしてたよね。一緒にいることは多かったね、うん、ただピッチに入れば仲間でありライバルであり、うん、工事が試合出たら悔しいけど頑張れ、うんね、元のベンチ先入ったら悔しいけど頑張れだし、うん、なんかそういういい関係だったのかなって俺は勝手に、うん、だからギスギス感じゃなくてこう、うん、いい形でこう刺激し合えるなっていうか ね、うん、うね仲良すぎるだけでもなく、うん、だベタベタするっていうのもなかった、うん、ちょうどいい距離感ではあったかな、うん、だからなんかタイプ的にもちょうどこう良かったというか、まあ、いろんなタイプいて、うん、ソガいてもソガみたいな ね、 そうねタイプがいてバランスは良かったかな、うん、でまあ元とかがこ うまくこう取り持ってくれてみたいなね、うん、で吉郎はどこ行くか分かんないみたいなね、うん、そうねあいつが一番分かんない感じですね、今谷どこいるか分かんないけどそうまあやっぱどういう風になってほしいっていうのはあるでしょ、アントラーズも。いやそりゃあね、タイトル取り続けるチームであってほしいし、うん、常に勝つチーム、うん、これは今に始まったことじゃなくて J リーグ始まって、うん、代々の歴代の OB がやってきてくれたようにタイトル取り続けるべきだと思うんで、うん、まあそうであると俺は信じてるからこそ辞めれたんで、うんうん、今いる選手たちに信じて託した部分もあるんで、うん、ぜひ頑張ってほしいなと、うん、だから俺らもまあ本田さんとか、まあ、ジーコもそうだし秋田さんとか、まあ、相馬さんならず奥野さんとかいっぱいいた人たちからこういろんなものをこう受け継いで、そうね、そういう大事な部分だけは繋いでいってほしいね、うん、っていう部分があるし、でそれを俺らもそれなりにこうピッチの中で、まあ、出せたっていう部分も、まあ、姿勢であり言葉なりで示してきたつもりはあるけど、うんまあ、そこからどう繋いでいくかは今いる選手たち次第だと思うし、ただ、ね、勝てるメンバーがいると思うんで、うん、ただちょっとでも情けない試合したら俺がピッチに出てるそれはそうだね、それは多分サポーターの人もかなと思いますけど、そうじゃないことを望んでます、うん、だからこれから例えばちょっとこうアントラーズのそのスタジアムの鹿島スタジアムの雰囲気がちょっとこう緩いなとか、うん、サポーターの声が足りないなっていう時も行くんでしょ、まあ、みんなあってのアントラーズだから、うんうん、もちろんスタジアム、まあ、そこはね一緒に戦ってくれっていう、ね、そうですね、全員が一体になるべきだし、まあスポーツだから勝敗はあるけど、うん、せめて、ね、サポーターの心をつかむような試合、うん、また見たいと思ってもらうような試合、あとは結果で応えるべきだと思うんで、うん、そうであってほしいし、うん、そうじゃなかったら俺がピッチに出てきます、うん、とか言ってるけどね。だけども最後ね、まあ、長い間応援し続けてくれたサポーターへ、まあ、感謝のメッセージをお願いします。まあ本来であれば浩二がやったように最終ホーム最終戦とかでしっかりサポーターの前で挨拶するっていうのは筋だったのかもしれないけど、自分の中ではまあ本当自分の思いでチームには、うん、わがまま言って最後の最後までやってからみんなに言いたいっていうのがあったんで、そういう場を設けられずに申し訳ないなって思いますし、まあ、機会があったらそういう場もねチームに設けてほしいっていうのは、うんお願いしようかなと思うんですけど、まあ、本当にこんな不器用な自分を応援してくれた人には本当に感謝してますし、チーム全体応援してくれた人は今後も変わらずアントラーズを応援してってほしいなと思います。本当にありがとうございました。お疲れ様でした。